こんにちは、こんばんは、ゲーム動画でいこうです。ウィーニングポスト9 2021ライブ配信始めていこうと思います。2012年4月1週からのスタートです。いつも通りツイッチで配信しております。ツイッチのアカウントフォロー、リポスト、ツイッチのアカウントフォロー、チャットコメントをお願いいたします。プリーズマイツイッチアカウントフォロー&チャットコメントプリーズ。 YouTube、アーカイブを YouTube に、アップロードいたします。2日後、23日21時頃にアップロード予定です。ぜひ見てください。 YouTubeチャンネル登録、高評価お願いいたします。 This Live Archive My YouTube Channel Two Days After My YouTube Channel チャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。旧 Twitter である X のアカウントを持っております。アカウントのフォロー、リポスト、いいねお願いいたします。 TwitterX プリーズアカウントフォロー、リポス、アカウントフォロー&リポスト&グッドボタンプリーズ。それではいきましょう。4月1週ですね。前回のスマートハルコンが本当結構いいとこまで来たんだけど、最後の伸び争いでゲームオンデュードに敗れてしまったっていう感じですね。ゲームオンデュオ20戦18勝は強すぎるだろう。で、フランケル、ルーラーシップ、ルーラーシップはもう金札確定してるのか。大阪杯ですね。あれ大阪杯誰も出てないの、ひょっとしたら。まあクラブは出てるんですけどね、しまったかもな。でロードからのアカレンチャーはちょっと残念っていう感じですね。ちょっとカレンちゃん前線満的な感じはあるよな。 TJ スミスステークス、ブラックキャビア出走いたします。ブラックキャビア一番人気。しかし118なので、足ができません。三浦康生騎乗です。レース行きましょう。ロイヤルランドウィック競馬場 G1 TJ スミスステークス芝 1200m 電撃戦です。こちらオーストラリアのロイヤルランドウィック競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。横一線綺麗なスタートを切りました。どの馬が先頭に立つでしょうか。ヘブンリープリメラ前に行きそうです。カウントオンダークスパー、それに続いています。さらにはキートラック、9番ペイトウィナー、その後ろ先手を取ったのはカーペンターオーラだ。好位置をキープしています。ブラックキャビア、タプローナース、
それに続きます。すぐ後ろにデリケートティマー、スワラージイレブン、そのうちに続いています。その外からキャッチフロード、ギャレイメガラニカ、すぐ後ろ、その外にバンティズプロミス、内からはネガシータプラス。もう先頭に立ってるぞ。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日本と世界意地のぶつかり合いだ。ここで先頭に立ったブラックキャビア、これは強いんじゃないの。残り 200m、 後続は遥か後方、ぶっちぎりです。ブラックキャビア先頭です。このまま押し切るか。2番手はヘブンリープリメラ、ブラックキャビア、独走ブラックキャビア、ぶっちぎりです。2着はヘブンリープリメラ、3着にギャレイメガラニカ。世界の強豪を相手に見事な勝利を収めましたブラックキャビア。まさしく日本が世界に誇れる馬です。ブラックキャビア圧勝ですね。次です、ドンカスターマイル天の想定内ですね。出走です。天の想定内1番人気、しかし106で他の馬に比べたら全然身を取ってしまう。厳しいんじゃないか。正直2番人気バラエティクラブか。武豊鞍上レース行きましょう。同じくロイヤルランドウィック競馬場 G1 ドンカスターマイル、今度は芝 1600m マイル戦です。こちらオーストラリアのロイヤルランドウィック競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬揃った見事なスタートを切りました。さあ花を切るのはどの馬か。バラエティクラブ前に行きそうです、うん、インランドアプライド、それに続いています。さらにはサンセットグロット、11番ホリデイキーパー、その後ろ先手を取ったのはバラエティクラブ、その外からオーカサスガラーシャ、コマンダーサシエ、そのうちに続いています。その隣にルーザックカスケード、デジタルサウスジェット、すぐ後ろ並んで漆黒の馬体、イングランドドリーム、この辺りで各馬第3コーナーに入ります。後方にいますね。さあ先頭はまだ7番バラエティクラブ、2番手はホリデイキーパー、オーカサスガラーシャ、3番手天の想定内、まだ来ない。この辺りで後続がぐんぐん上げてきます。中段やや後ろ辺りかな。先頭はバラエティクラブ、オーカサスガラーシャ続いています。さあここから追い上げ上がってきましたね。ブラックあの想定内最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。勝負圏内に上がってきた。さあここからどうなんだ。あしかしバラエティクラブがちょっとやっぱりちょっとすごいな。バラエティクラブ後続を大きく引き離しました。後ろはどうだ。バラエティクラブ強い馬がいた。段違いの強さです。2着は天の想定いない、3着にプリートエンスコース、勝ったのはバラエティクラブ、見事な勝利です。思った以上には頑張ってくれたんですけどね、想定内も。はい、クイーンエリザベスステークス、ルーラシップ出走1番人気、139、まあ圧倒的ですね。ここはしっかり勝ってもらいましょう。ルーラシップ何勝だっけ G1。 金札取ってるんじゃないかな。行きましょう。レースです。ロイヤルランドウィーク競馬場 G1 クイーンエリザベスステークス、芝 2000m です。
こちらオーストラリアのロイヤルランドウィック競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。勢いよく飛び出したのはアドミラルズハード。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくアドミラルズハード行きました。続いて前へ行くのはジュードブリッジ、さらにはビーチテヘラ、12番ディセプションテラミス、その後ろアドミラルズハード先手を取りました。少し間が空いてストリーミングキャリコ、オレンジの帽子スライトリーコンティネント、その後ろ内からはマスクストテヘラン、これに続くのがガーベイクライド、その隣にアスリアマリテュード、その外からオラトールコンバット、並んで5号ウェルカムベイ、すぐ後ろにグリーミングコメディ、かなり 後ろからの競馬になりました。ルーラーシップは鞍上の手はどのあたりで動くんでしょうか。並んで1番オーシャンパーク、オープンカリム、それに続いています。最後方にパーフェクトシャール、ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。前はアドミラルズハード、まだ粘っています。2番手はビーチテヘラ、ディセプションテラビス、3番手ルーラーシップ、まだ来ない。後続も追い上げていきます。うちですね、後方中段よりやや後ろ、うちにいます。その後ろさあ、これ上がってこれるか。上がってきたルーラーシップ、すごい足だ。もうか一気に先頭に立った。さあ先頭に立ったのはルーラーシップ、これはちぎれた。あと 200m、 こんな感じですよ。引き離しました。圧倒です。オーシャンパーク、ルーラーシップ、この馬で決まりか。ルーラーシップ独走、ルーラーシップぶっちぎりです。2着はオーシャンパーク、3着にスライトリーコンティネント、世界の強豪を相手に見事な勝利を収めました。ルーラーシップ、まさしく日本が世界に誇れる馬です。強いルーラーシップ、クイーンエリザベスステークス連覇です。これで海外終わり、天野ドラッカー3歳1勝クラス1出走、どうかな。名勝プリメラが1番人気だが、ドラッカー7番人気か、ちょっと厳しいかな。でも3歳戦は分からない部分はありますからね。まあどの騎乗でも変わらないんだ。一応ダイジェストで見ていきましょう。4コーナーカーブから直線コースに、先頭に踊り出ている。先頭一馬身、しかしまだわからないぞ。残り200m を通過している。先頭は依然として天野ドラッカー、でも完全に抜け出したわ。天野ドラッカー、この上で決まりか。天野ドラッカー強い強い。天野ドラッカー圧勝ゴールイン。2着はピシオメディア、3着にオスミダセタ、これは桁外れの強さだ。ドラッカー強いわ。田村雄一、キザーレベルアップです。そしてダービー強チャレンジトロフィーに天野アラフォーです。1番人気、伊坂さん除いて20丸、その奪ったのはグランプリボス、エンシアポロンが2番人気で、あとリアルインパクトあたりですね。ただ騎手鞍上です。ダイジェストいきましょう。中山 G3 ダービー強チャレンジトロフィー、芝 1600m です。第4コーナーをカーブして、さあまだ先頭だが粘れるか。通過して一気に後続が襲いかかってきた。粘れきれるか。足色一緒になった。勝ちましたね。1着2着はグランプリボス、3着に東海電機、天野アラフォー見事1番人気に応えました。滝涼花か。さあ大阪杯ですが、クラブ馬しか出てないです。クラブ馬の中1番人気ホエールキャプチャー、3番人気凱旋赤壁、
コイルキャプチャーですね、ダントツか。いや、アパパネ、アパパネってピーク過ぎたような印象がある。凱旋ジェロもいますが、ちょっと厳しいかな。 C2 馬じゃないからな。あとウィンバリアショーもいますね。では、レース見ていきましょう。春の中距離王決定戦、大阪杯阪神競馬場 G1 芝 2000m で行われます。春風香る阪神競馬場に早くもスターホースたちが集結しました。いざ古馬王道の主役をかけて G1 大阪杯まもなく発走です。おっと、中山ナイト、ゲート入りがスムーズにいきません。大丈夫でしょうか。大丈夫です。最後にアーネストリー入ってゲートイン完了です。スタートしました。アーネストリー好スタートを切りました。ビートブラック、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくビートブラック行きました。続いて前へ行くのはアーネストリー、ウィンバリアシオン、どうやら後ろからになりそうです。では前の方からプロビナージュ先手を取りました。その外からアーネストリー、ビートブラック、そのうちに続いています。その後ろに凱旋ジェロ、これに続いてベルシャザール、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過。その後ろからはリルダバル、一番人気のホエールキャプチャー中段につけています。その外にサンズファンシー、並んで8番凱旋石壁、中山ナイト、この馬もこのグループ、内からはアパパネ、オレンジの帽子、サンテミリオン、その後ろ内からはジャガーメイル。 1000m を通過、少々スローペース。後方の馬は届くでしょうか。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。前はプロビナージュ、まだ粘っています。アーネストリー、ほとんど差がありません。ビートブラック3番手、ホエールキャプチャーいい位置、果たして先頭を捉えるか。後続も追い上げていきます。ホイールキャッチャー上がっていった。プロビナージュ、凱旋石壁、先頭を伺う。さあ、いよいよ直線の攻防。アーネストリー、凱旋石壁もいるぞ。外から凱旋石壁、先頭あと 200m、 ホエールキャプチャー先頭だ。しかし残りわずか。2番手はホエールキャプチャーだ。凱旋石壁、ホエールキャプチャー、あーと首投げ下げ。大激戦のゴール前、果たしてどっちが勝ったのか。ウィンバリアシオンが確かに来てたな。最後俺は際どい勝負、ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。ウィンバリアシオンだ、これはホイールキャプチャー勝ったでしょう。勝ちましたね、ホイールキャプチャー。2着はウィンバリアシオン、3着凱旋石壁でした。さあ、桜花賞の週です。いや、ジェンティルオンの天野 AKB が出走いたします。そして阪神牝馬ステークス、トゥルースは蓮舫が出てきますね。100にしたい、どちらも。フラッシップ強いな。さあ、桜花賞の展望です。桜舞う可憐な戦い、貴婦人。ジェンティル女、やっぱりこれですよね、一強ムード。ここも弱くはないんですが、どうしてもジェンティル女になっちゃうんです。まあ、わかります。本田先生。まあこれかな。本田先生、ちょっと全然使ってもらってないからな。9個まで持てるんじゃなかったっけ。さあ、
5頭ですね、今回出走したブラックキャビア、うん、安田じゃ距離持たんしな。あでも久しぶりの勝利だったんですね。 G1 でいうとキングススタンドステークス以来10ヶ月ぶりの勝利か。ブラックキャビアライトニングでは伊藤ブリーチャーに敗れてますしね。オープン特別でも負けてますからね。まあえー、次走はマイル戦じゃないよな。やっぱり、5月5週以降ですね、出るとしてこれかな。あでもこれ出てもメンバーによるよな。今これってなんだっけ。あやってみるか、リトルブリッジに、いやロケットマンにリベンジだ。安田記念は出ずに次はどうするか。6月を1週以降となると、まあ、ここもいいんですが、キングススタンド、ダイヤモンドジュビリー、とりあえず登録しときましょう。まあ、三浦騎手との相性がそんなに良くなかった。いや、そんなことはないよな。勝ってはいるしな。もう星5だし、星5っていうか相性抜群になってるしね。他の能力が問題ないんだったら消去方針を距離適正重視変えましょう。想定内惜しかったな。いやすごい頑張ったんだけどな。中山記念も勝って勢いに乗ってドンカスターマイルに挑戦したんだけど一頭強い馬がいた感じです。新潟大商店か、どうしよう。まあ最終年だからなあ、想定内。ペガサスワールドは強いよな。ここはブルーレイが出てるからもういい。弱そう。ちょっと出しましょう。受け歌か。ルーラシップは宝塚、まあいいんじゃないでしょうか。宝塚最終年、現役最終年ですしね。ルーラシップは引退しないといけません。そうしないとシーツバーがなくなっちゃうからな。ちょっと疲れが心配だよな。なので、まあ、2周放牧させて宝塚かな。そして新潟大使ん、じゃあ海外だったら何かあんのかな。まあこの辺りかな。万能王とか、タソウルズ、フェイス・オブ・ウェールズ、ユナイテッド・ネーション、サンクルー大商店、クリプス、まあみんないいレースであるんですが、まあこれならば別に宝塚でもいいや。ラフォは新潟大商店ですね。新潟大商店でいいのかな。疲労はなかなか回復できない。でも健康 S だから悪くないと思うんだけどな。
できればここのクラスじゃなくって、ね、ここかな、 KO 杯スプリングカップ、ここにちょっとかけてみたい感はあります。であとはドラッカーですね、2勝目を挙げた。そうか、このまだダート馬なんだ。セリューステックス、まあいいんじゃないでしょうか。でイナバウアーか、ダートもこなせるからな。だからランケルは9勝目ん、安田はないよな、安田ではない。なのでシューメーカーマイルとかクイーンアンとかかな。ダートもこなせるんだったらいいんだけど、ダートこのままこなせないですからね。さっきの6月4週のクイーンアンに出しましょう。すごい、安田で出る馬っていいの、出るんだっけ。安田出る馬がまだ決まってないんだな。まあなければフランケルでも構わんけどな。一応安田登録はしときましょう。かな。スマートハルコはドバイワールド惜しかったけども、と少し席を話します。 1,2 分ほどお待ちください。
はい、お待たせいたしました。では、再開いたします。椿、新椿は中にもいい馬が多いってことですね。吉野の馬が4頭もまだいるや。行きましょう。ネクスト、ヤプルブラッサムハンデ、カタノフェイトです。5番人気か。まあレーティング的にもしんどいな。ダイジェスト行きましょう。オークロンパーク競馬場 G1 アップブラッサムハンデダート 1700m です。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。イッツトリッキー、ちょっと後ろすぎる。2番手はオーサムフェザー、イッツトリッキー、もしなりませんでした。先頭はイッツトリッキー、1着でゴール、2着はパブルデグレイス、3着にオーサムフェザー、勝ったのはイッツトリッキー、見事な勝利です。6着。そして阪神牝馬ステークスです。1番人気が天野蓮舫、2番人気天野トゥルースと2頭出てる。2頭が1番人気2番人気を占めております。クラブは凱旋フィートもいますね。本市本命は天野トゥルースの方か、どうなんでしょうね。 G2 がまあでも走るクラスの差っていうのもあるからな。ドナウブルーとかエンシンリターンズとかもう要注意ってとこでしょうね。さあ、マノトゥルス先方変えられますが、ちょっとこれ前に行く馬多いんで差し馬有利なんで、その輪で行きましょう。ダイジェスト、阪神実サンケイスポーツ杯、阪神牝馬ステークス、芝 1600m です。さあ直線に入りました。これからの勝負、ドナウブルー先頭、1馬身から2馬身のリード、3王ちぐさ2番手、上がってきた。どうか。残り 200m を通過して一気に後続がやってきた。天野トゥルース必死に追います。ドナウブルー先頭、ドナウブルー先頭だ。天野トゥルース、わずかにスカーしたか。天野トゥルース果たしてどっちが勝ったのか。これは際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。勝ったんじゃないかな。天野トゥルース勝利です。ビクトリアマイル、そうだ、それが迫ってたんだよな。蓮舫は残念。お、最高に絆深まりましたね。短縮の効果発動。ちょっとまあ特に直前でも出れるんで判断を待ちましょう。大阪ハンブルグカップに肩の舞がある。3番人気オニーブアヌアプスが1番人気、シンボリ本市お目はシンボリシグナルですね。他猫パンチらも出ておりますが、猫パンチちょっと最近の成績が良くないということで、マイガール3番人気ですが、全然チャンスあると思うけどな。どうしよう。先行策引いてみるか。ダイジェストいきましょう。阪神オープン特別大阪ハンブルグカップ芝 2600m です。
4コーナーカーブから直線コースに来ました。さあ先頭伺う、猫パンチ先頭、外からキルティデイズ、猫パンチ伸びがないな、先頭外からキルティデイズ、あと200メートル、差し馬が飛んでくるな、あダメだ、伸びが悪い、キルティデイズ必死に追います。コパノ神宮粘り込みを図ります。コパノ神宮、コパノ神宮、なんと2着はオリーブアポス、見事に勝ちました。コパノ神宮オリーブアポス、わずかの差で勝利を逃しました。ザ・マイガールは12着惨敗。はい、ウォカショーがやってまいりました。クラシック第1弾、1番人気、2番人気を占めておりますね。1番人気はジェンティル女です。で2番人気アマノ AKB が、オッズ的にはそんな差ないですね、ストレートガールジョアドビーブルが人気では続いております。ビルシーナ凱旋フェム凱旋告白、この辺かな。その中ではビルシーナですよね。さあ本誌本命はジェンティル女グリグリです。ビルシーナもちょっと要注意ではあるけどな。ストレートガール、チュアドビーブルもいるけどどうかな。さあこれ天野 AKB は戦法を変えられますが、前に行く馬少ないんでこのままで行きます。レース行きましょう。阪神クラシック第1弾阪神競馬場 G1 桜花賞3歳牝馬限定芝 1600m。 果たして牝馬の三冠の1冠目を使うのはどの馬になるんでしょうか。ジェンティル女がらが出走です。三歳牝馬クラシックの第1弾阪神競馬場に春の訪れを告げる桜花賞です。まだあどけなさの残る乙女たちが栄冠を目指して今年も阪神の坂越えに挑みます。さあ最後は大外枠のデザートジュノーゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。横一線綺麗なスタートを切りました。さあ花を奪うのはどの馬でしょうか。ビルシーナ前に行きそうです。サウンドオブハート、それに続いています。さらには凱旋告白13番エピセアローム、その後ろ先手を取ったのは凱旋告白、内からは天野 AKB、ね、その隣にメバーシモ、その横にアイムユアーズ、その外にデザートジュノー、さらにはミッドサマーフェア、その後ろにシャンボールフィズ、青の帽子エアンベイ、その後ろジェンティルドンナ、後ろからになりました。ジェンティルドンナ後方ですね。ストレートガール、この馬もこのグループややスローペースといったところか。そうですね、ペースそんなに速くないんで前有利に見えますが、あと AKB チャンスには見えるがまだ上がってこないぞ。ジェンティル女 AKB 先頭伺う。 AKB 先頭です。先頭は天野 AKB、 リードは3馬身以上、その差が広がります。さあジェンティル女やってきた。これ遠かないんじゃないか。後ろはどうだ。2番手はジェンティルドンナ、天野 AKB、 AKB ですね。2着はジェンティルドンナ、3着にジョアドビーブル、見事に勝ちました天野 AKB。 ワンツーフィニッシュでした。勝ったのは2番人気の天野 AKB の方でした。ジェンティル女レッツゴーターキン、天野あっちゃんレッツゴーターキン3区すごいな。
確か AKB は距離持たないと思う。さあ、海外2頭、そして皐月賞2頭ですね。ゴルシと天の海猿か。さっき皐月賞の展望です。一番速い馬が勝つ王者への同定。ジャスタウェイか。足毛のアイドル。でもゴルシもいますよ。この2強の勝負。4番の行こう。福永騎手ですね。さて、まだ3周だよな。まず型のフェイト、ちょっと厳しいんじゃないかな。フェイトももう7歳ですからね。 G1 一勝もできてない。ダートも走れるんで、そこら辺かな。ニコニコが出ますね。ビクトリアマイルはそばに、あ、結構出てるんだな。ヘアンステークス、あとナルオ記念もいますが、ナルオ記念かな。マーメイドもありますが、ナルオ記念かな。なんかちょっとやっぱりこうなると気落ちしちゃいますよね。何も悪くないのになんで勝てないんだろうな、肩のフェイト。スピード B っていうのがダメなのかな。ちょっとトゥルースは心配ですね、疲れが。2周放牧するとちょっと調子が方が不安定になるしな。でもここがそろそろトゥルースは勝負どころのような気もするが、どう回復です。これちょっと落ちましたね、疲労が。で蓮舫は6着か。ちょっとやっぱり不安を残す。ビクトリアマイルかな。しかし勝負厳しいな、ビクトリアマイル。メンタル重視。まあ、ちょっとこれ休ませて様子見ましょう。落ち込みが結構激しいな。マイガール、マイガールなんでこんな調子落ちてんだ。なんかおかしいな。体重、馬体重が上がらないとか。AKB はオークスと言いたい。ギリギリかな、オークス。距離延長が持てばいいんだけどな。オークスで言えばジェンティル女が絶対有利でしょうからね。直行で行きます。だって普通に考えたら
NHK マイルとか出た方がいいよな。その辺考えます。ジェンティオナモーはもうオークスしかないでしょう。こちらも2周放牧で疲れを取ります。でブラックキャビアが、何勝11勝でチェアモンドジュビリー、あ、じゃあチェアマンズってこの馬しかいない。想定内は惜しかったな。一周放牧ユーラシップか、ちょっと疲れが気になるんで宝塚出ますが、2周放牧で行ってみたいと思います。牝馬ですね、なにわファーム当選ビクトリー、あ、トゥーザビクトリーなんだ母親が。さあカレンちゃん首位互角、もういい加減勝ってほしい。カレンちゃんジャスターウェイの方が上か。あんたレスアマノグーです。エネループも出ますね。で AKB が勝ちましたね。展開が結構影響した感はあったよな。じゃあ行きましょう。ネクスト。メーカーズ46マイルステークスです。フランケル出走一番人気。サフランケル一番人気で出走です。え、なんかすごいな。オムリットイタジャーぐらいですね気になる馬は。レース行きましょう。キーンランド競馬場 G1 メーカーズマークマイルステークス芝 1600m マイル戦です。こちらアメリカのキーンランド競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。各馬まずまずのスタート。さあ花を奪うのはどの馬でしょうか。アーリーエットセット前に行きそうです。オビアスリー、それに続いています。さらにはネーベルキッド、9番ネバーテンダーフット、その後ろアーリーエットセット先手を取りました。この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過、好位置をキープしています。フランケル並んで2番ガンドリアスペシャリスト、その外からノンオールウェイズ、オレンジエイトラックス、それに続きます。その外にメロディオルガニップ、さらにはオパールコスモス、オレンジの帽子、オマリットイタジャラ、その後ろミズディレクション、その前に進出、これに続いてナジューム、すぐ後ろにギンランドサイド。各馬がターフの上を駆け抜けていきます。ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。この辺りで先頭が変わりました。オビアスリー、ネーベルキッド、ほとんど差がありません。間を挟んでメロディオルガニップ、3番手。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。さあ上がってきたか。意地のぶつかり合いだ。オビアスリー、なんか伸びがない。違うわ、内側から伸びてるわ。フランケルはこのまま踏ん張り切れるでしょうか。カバを一気に引き切ります。あとはもう引き合わすのみ。フランケル圧勝ですかね。圧勝ゴールイン。なんか来たけどないと。オリットイタジャラ、3着にアーリーエップセット、世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。フランケル、まさしく日本が世界に誇れる馬です。鞍上もすごい冷静な騎乗でしたね。安川騎手、キザレベルアップしております。次です。オールエイジドステークスカレンちゃん出走ですが、
メちゃん一番人気ですね。だが123、一応抜けてはいるもののトップではあるもののいやいや抜け程度だから安心はできないですね。前に行く馬多いな。まあ短距離戦だからな。レース行きましょう。ロイヤルランドウィック競馬場 G1 オールエイジドステークス芝 1400m です。こちらオーストラリアのロイヤルランドウィック競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ヘイリスト好スタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。ダッシュよくヘイリスト行きました。続いて前へ行くのは JJ ザジェットプレーン、さらにはカレンちゃん、15番セイントリービッド、その後ろ JJ ザジェットプレーン先手を取りました。間が空いてジャックピンキー、並んで古豪パイオニアシャーガー、ここで各馬第3コーナーのカーブに差し掛かりました。前は JJ ザジェットプレーン、2番手はヘイリスト、ジャックピンキー、3番手カレンちゃん、いい位置です。先頭を捉えにかかります。この辺りで後続がぐんぐん追い上げていきます。さあ先頭は JJ ザジェットプレーン、間が空いてジャックピンキー、カレンちゃんどこだ、外からやってきた。恋を追走、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日本と世界意地のぶつかり合いだ。 JJ ザジェットプレン先頭、内からヘイリスト、残り200m、さあ差し切れるか。今度は伸びはいいが、カレンちゃん抜けた、先頭に出た。よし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 、先頭はカレンちゃん、1着でゴール、2着は微妙です。世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。ようやく勝ちました。カレンちゃん、まさしく日本が世界に誇れる馬です。いや心配だったんですけどね、カレンちゃん。ようやく4個目。アリントカップです。クラブは凱旋アクス一番人気グリグリですね。そうスプリントグステークスを勝ってるんで、ここはもう負けられないとこでしょう。ダイジェストいきましょう。阪神3歳限定 G3 アリントカップ芝 1600m マイル戦です。さあ直線に入りました。これからの勝負、凱旋アクス先頭、2馬身から3馬身のリード、クラレント手応えは悪くありません。前を捉えられるか。残り 200m を通過して一気に後続がやってきた。内から来ているぞ。2番手はクラレント、凱旋アクス、クラレント粘る、凱旋アクス、凱旋アクス1着、2着にはどうやらブライトライン、3着にクラレント、凱旋アクス見事一番人気に応えました。でも結構危なかったな、スプリングステークス勝ってる割には。 NHK マイル行くんでしょうかね。慶応ステークスです。今度はクラブはでも凱旋ボアですね、一番人気。まあ、ここら辺はサクッと行きましょう。ダイジェストです。中山オープン特別慶応ステークスダート 1200m 電撃戦です。さあ短い直線に入って、ここからが腕の見せ所、残り 200m、 先頭は凱旋ボア、カラフルデイズ、手応えは十分だ。凱旋ボア粘る、凱旋ボア、バテてきた、凱旋ボア、なんとか粘った。1着2着にはどうやらカラフルデイズ、一番人気に応えました。凱旋ボア見事です。さあ皐月賞ジャスタウェイゴールドシップ出走ですね。
一番人気はジャスタウェイとなっております。クラブはジャスタウェイ、ゴールドシップは2番人気、他マノミザルも出走ですね。クラブはで言えばガセンバッカルですが、ミザルは人気ないのか。本勝目はゴルシですね。1日目、まあ大事なレースになります。他マウントシャスタナボ人気、ミザルは先方変えられます。あ、2頭とも変えられるのか。まあそのままでいきましょう。レースです。さあ、ボバクラシック第1弾3歳 G1 サツキ賞中山競馬場芝 2000m で行われます。先週の桜花賞に続き、今週はボバのクラシック第1弾サツキ賞。最も速い馬が勝つと言われるこのレース、中山の 2000m を制するのは果たしてどの馬でしょうか。さあ最後は大外枠のマウントシャスタ、ゲートに入って体勢が整いました。スタートしました。各馬きれいに揃いました。さあ果たして何が行くでしょうか。トリップ前に行きそうです。アルセアキール、それに続いています。さらにはアマノウミザル、15番ディープブリランテ、その後ろ先手を取ったのはトリップ、当選誉れ星、それに続いています、うん、その外にマウントシャスタ、アイドオブアロー、そのうちに続いています。ジャスタウェイ、いい位置です。その外からベールドインパクト、その隣にガイセンバックカルー、すぐ隣にリサイファー、この辺りで 1,2 コーナーの中間点を通過、その外にフレアロール、内からはゴールドシップ、その外にマイネルロブスト、その後ろにエキストラエンド、黒の帽子、タフネスカフェ、その後ろ、その横に一段としてバグが固まっているレースですね。各馬鮮やかな芝生の上をかけていきます。 1000m を通過、ややスローペースといったところか。これが後方の馬にどう影響するでしょうか。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。もう一度先頭から。さあ先頭はまだ9番トリップ、天野海猿、ほとんど差ありません。頑張ってますが、海猿が先頭に躍り出た。海猿結構いいですよ。果たして届くかどうか。後続集団も追い上げにかかります。さあ決着をつけるときだ。これ分からないぞ、海猿チャンスあるかもね。おっと、なんだこれ、ジャスタウェイだ。一気に先頭、このまま押し切るか。ボルシュは伸びない。ジャスタウェイ今ゴール、段違いの強さです。2着は天野海猿、3着にディープブリランテ、ライバル同士、まさに意地と意地のぶつかり合いでした。この一戦を制したのはジャスタウェイ。ジャスタウェイ強いな。ゴルシア4着、天野海猿が2着粘りましたね。うわーロース。ってことはこれからか。天野海猿はもうゴルシ、なんか不安ですね。4着までが権利を得ます。アンタレスステークスです。1番人気天野エレループ、2番人気天野つぼみ、3番人気天野グート、3番手までを所有馬が占めております。これは嬉しい。他マコトスパルピエロとかクラブは凱旋ジュピターらも出てますね。さあ、2番人気3番人気をどう戦法を変えていくかだな。ちょっとつぼみが気になるな。グーはこのままでいいや。ダイジェストいきましょう。阪神 G3 アンタレスステークス、ダート 1800m です。さあ直線に入りました。これからの勝負、先頭伺う。先頭外から天野つぼみ、残り 200m を通過して、さあ先頭は今度は天野つぼみ。しかし内から先頭天野つぼみ、先頭だ天野つぼみ。天野つぼみ勝ちましたね。2着にはどうやら N ループが2着、3着に天野グー、見事に勝ちました天野つぼみ。ワンツースリーフィニッシュを決めました。2番人気の天野つぼみが勝利です。アンタレスステークス連覇となりますね。
さあ4月4週は結構レース出ます。海外5レースですね。うち香港が3レース。プログって12勝か。慶応が2勝、ブルーレイは6勝、ブラックキャビアが11勝、ヤマガールは5勝してるんだ。ブルーレイでも2着多いんだよな。なんとか自分は尽きるまでには勝ってほしいが。え、チャンピオンズマイルってどんなのかな。バラエティクラブ、あ、これ強いな。恐ろしく強い馬が1頭、ちょっと恐ろしい馬が出てきましたね。ヤマガールはどう。これはメンバーが軽い。こっち出すべきだったな。で、クイーンザベス2世カップ、イマジンフォートが一応これ G1 かな。これは G1 じゃないから、イマジンフォートがライバルですね。リーロスさんです。金のお札もう一個あげよう。お、イースターパーティもうルーラーシップが引っ張っている。なんかポーズがすごいなんかエロい。やばいな、誘ってるのかなってなんてないか。シリスデデーグルは確かに強い。プリマカルタ、そんな馬がいるんだ。ん、世界最強決定戦が短距離馬なんや。これが4周なんで使っちゃわないとダメですね。さあ、まずローテ決めです。フラゲがヘビロテはフィリーズレビュー勝ってるんだけど、ヘビロテは短距離戦なんですよね。でダートもまあいけなくはないが、ここぐらいしか出るとこないもんね。ヘビロテはまあでも早めなんで成長早く出してあげたい。こういうレースもあるんだ。ボーモント分からん、まあ、通用すんのかな。一応出してあげましょう。あ、ここはコモンウェルズカップっていうレースがあるね。ここに出してあげましょう。短距離馬だからな。で竹豊か。4月4週なんでこれ放牧ですね。2頭ともオークストライアルになります。こちらはトラッカーはちょっとなんか不安だな。一周だけ放牧してあげよう。
さあゴルシーです。ゴルシーはまあ三冠の夢はなくなりましたが、出してあげないといけないですね。で海猿が2着でした。まあ、ジャスタウェイ強いよな。海猿はどうするんだろう。1008の2000で結構距離適性が限られるんだな、この馬。重賞初制覇ですね、狙うならば。プリンシパルはオープン特別なんだよな。1008の2000なんで、京都はちょっと長い。ダートはダメだから。ナルゴ記念とかか。チャタノフェイトいるけどな。フソムカップ。七夕賞は3歳です。ラジオ日経賞でしょうね、普通に。でもそこまで結構距離が、時間があるんですよね。なんでその間までどうするか悩むところではありますが、お記念出してみるか。まあ海外行く策もあったよな、エミザル。別にここじゃなくても海外行ってもよかったって。無理だ、受賞取ってないと海外行けないんだ。さあ、イクメンが NHK マイルカップに出ます。毎日早く勝って、はやぶさが、はやぶさもちょっと要注意ですね。クラシックに挑んでまいります。慶音が2勝、クイーンザベスカップから安田記念。あ、まあ安田出てもいいんだけど、安田じゃないような気がする。この辺軽いよな。ゲームリーとかも、ゲームリーの方が良さそう。ゲームリー行きましょう。そして山ガールが、うん、まあどうなんだろうな。もう終わってから考えましょう。フィッツが、ヒンバ、マイガールは目黒記念。目黒記念か。まあ距離は大丈夫なんだけど、ちょっと出来不安ですよね、出来が。まずはやっぱり勝ちの味を覚えさせるところから始めないといけないよな。メイステークス、ホルフェブラ、9勝ですか、高年少ステークスへ。マイラーズ、そばにいるねがビクトリアマイルを選んだか。4勝なんで、あ、いいんじゃないでしょうかね。調子持ってほしいよな。トゥルースも出るんだ。トゥルース、まあ合ってるけど、でもここじゃないような気はするよな。
じゃないような気がする。そういう出来のことを考えると、あとはダメか。パソルズ行ってみよう。あ、でも不意なまま言われちゃってるよ。アメリカのババの方がいいってことかな。ここ行きましょう。あ、違う、ま、間違って消してしまった。ジョッキーは竹豊かで、これで、二周放牧。グーがヘアステークスか。グーは3着だったからな。ブーレイがチャンピオンズマイル。前線マンに終わらないで欲しいよね。ラファ KO 杯スプリングステークス挑戦か。休ませてるんだよな。タキスタもビクトリアマイルに出ますね。フェブラリー？ん？あ、でもダートの方がいいな、芝よりは。そうね、だってさ、こっちがもうあるやん。まあスマートファルコンとかいるから無理としても、イナバウアーいるんだ。この一頭だけに見えるんだけど、あとこれかな、ザズー。ラキスタってどうなんだろう。調子上がっている。登録だけしとこうで、ここも出してみよう。ジョッキーは竹豊か。ジョッキーニコニコは春天ですよね。イナバウアーはラトアーヌステークス。うん、まあ一周放牧です。でキャンキャンとスマートファルコンが、スマートファルコンって何勝？15勝か。普通に考えたら柏ケイン勝っちゃうよな。ラストしたらここぐらいだもんな。アマゾンビくっつけてみるか。アマゾンビ潰すぞということでいきましょう。
で、これキャンキャンの実が柏記念に出走ってことかな。プロがラストの年ですね。想定内がスパンショー。種付けが待ってるんだ。種付けまでやって終わりかな、今週は。5月1週のレースはその後ってことで、もう1週残ってんだ。ヨークですか、トゥーザワールド。ネクスト。ジェニー・ワイリー・ステークス、片野山ガールですが、2番人気、1番人気、ザゴラ。やっぱりザゴラは強い。でも、山ガールの方が、断然、レーティングは断然なんですけどね。あとラフィングなんかもいます。2番人気なんで先方変えられるので先行策いってみましょう。レースです。キンランド競馬場 G1 ジェニー・ワイリー・ステークス、芝 1700m です。こちらアメリカのキーンランド競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。コンサルタンツフェアリー、これはいいスタートを切りました。綺麗なスタートを切りました。ラフィング前に行きそうです。コンサルタンツフェアリー、それに続いています。さらには片野山ガール、6番ブレインズキツヤーノ、その後ろ。この辺りで各馬第1コーナーから第2コーナーへ向かいます。先手を取ったのはラフィング、少し離れてフェルガーナスワップス、続いています。すぐ後ろにザゴラ、並んで11番ジャイアンツハンド、ウィンターメモリーズ、すぐ後ろ。すぐ後ろにビショップインテンション、オレンジの帽子、2番手つけましたね。ゴールエイコーン、そのうちに続いています。積極策パーフェクトシャール、その後ろにビリーブサティスフィード、しんがりからトラバーサモルト、この辺りで各馬第3コーナーのカーブに入ります。さあ先頭はまだ2番ラフィング、ラフィングさらにリードを広げました。2番手は片野山ガール、そうそう、差を詰めて先頭に踊ってほしい。3番手最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。ラフィング、いや、ラフィングの粘りがすごくて引き離されてしまってるや。手応えはどうか。残り 200m、 ウィンターメモリーズ先頭だ。2番手はラフィング、ウィンターメモリーズ先頭、ウィンターメモリーズ1着、2着にはどうやらザゴラ、3着にパーフェクトシャール、勝ったのはウィンターメモリーズ、見事な勝利です。残念な結果。やっぱりサシの方がいいのか。サシは届きましたからね。ガネーショー、アマノブログです。こちらも2番人気、1番人気シュレシスデゼーグル、まあそうだろうな。プリマカルタ、ナサリエルと競合が内枠に揃っております。レース行きましょう。パリロンシャン競馬場 G1 ガネーショー、芝 2100m です。こちらフランスのパリロンシャン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。
スタートしました。ゴールデンライラック、これは好スタート。フェアトロメオ、この馬も好スタートを切りました。ダッシュよくゴールデンライラック行きました。続いて前へ行くのはフェアトロメオ、さらにはレインドリーム、 G1 3勝プリマカルタ、その後ろゴールデンライラック先手を取りました。これに続いてトレジャービーチ、プラントゥール、すぐ後ろ少し開いてそういうシンク、ナサニエル、そのうちに続いています。さらにはマキシオス、すぐ後ろにスノーフェアリー、赤の帽子シャレータ、その後ろ先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。すぐ後ろにシュリスデゼーグル並んで、 G1 馬サラリンクス、アマノブログ、後ろからその隣にフェイバーアルボラーダ、最後方にセイクリッドアミーラット、各馬がターフの上を駆け抜けていきます。前の方からもう一度10番ゴールデンライラック、依然として先頭、リードは1馬身から2馬身、これに続くのがフェアトロメオ、並んで16番トレジャービーチ、レインドリーム、それに続いています。先頭は依然としてゴールデンライラック、ゴールデンライラック、さらにリードを広げます。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。今どこにいるんだ、ゴールデンライラック先頭、あ、馬群の中にいるやん。ここが踏ん張りどころ、ゴールデンライラック、いや結構後ろだぞ。外からそういうシンク、先頭内から接近シュリスデゼーグル、あと 200m、 さあ全然伸びない。シュリスデゼーグル2番手はそういうシンク、シュリスデゼーグル、シュリスデゼーグル1着、2着はそういうシンク、3着にレインドリーム、勝ったのはシュリスデゼーグル、見事な勝利です。ひどい負け方でしたね、天野ブログ。クイーンエザベス2世カップ片野慶音です。3番人気か、悪くはないんだけどな。マジザマンとかもいるし、こちらも内枠が人気馬ですね。他クラブはトゥーザグローリーも出ております。さ、先方変えられるが、このままでいきましょう。レースです。シャティン競馬場 G1 クイーンエザベス2世カップ芝 2000m です。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。ナレートルーター、これは好スタート、綺麗なスタートを切りました。ダッシュよく飛び出してナレートルーター花に立ちます。その後ろからはジェットスキークレッセ、この馬も上がっていく構えです。さらにはラジサマン、5番レガシーガブスレイ、その後ろ、この辺りで各馬第1コーナーをカーブして第2コーナーに向かいました。ナレートルーター先手を取りました。大きく離れました。ダンエクセル好位置をキープしています。片野慶音、その隣にトゥーザグローリー、サンフォードスキップレイト、それに続きます。その後ろからはレイムセイバー、並んで足目の馬体、ね、マナーキャッチ、ウエスタースターク、この馬もこのグループ、オレンジの帽子、アブサロムファミリー、その後ろカリフォルニアメモリー、それに続いています。 1000m を通過しました。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。先頭から最後方までおよそ10馬身、よどみのない展開になりました。しんがりからイマジンエフォート、さあ先頭は依然として4番ナレートルーター、まだ粘っています。2番手はラジサマン、間を挟んでトゥーザグローリー、3番手、最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。先頭変わってラジサマン、いいコース取りだが、しかし粘り込めるか、トゥーザグローリー足色は十分、前に迫れるか、内から片野慶音、残り 200m を通過して、片野慶音追い上げてきた、片野慶音トゥーザグローリーだ、片野慶音先頭だ、なんとか勝った。片野慶音一着、トゥーザグローリーが、トゥーザグローリー世界の強豪相手に見事な勝利を収めました。片野慶音、まさしく日本が世界に誇れる馬です。トゥーザグローリー、いや、そうだ、クラブ馬だよな。3つ目、ようやく3つ目か。待望の海外遠征を獲得。さあ次です。チャンピオンズマイル天野ブルーレイ、2番人気、1番人気バラエティクラブか、こいつは強い。一騎打ちムードになりそうな予感です。
さあ戦法変えられますが、変えても微妙かな。レース行きましょう。射天競馬場 G1 チャンピオンズマイル芝 1600m マイル戦です。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。好スタートを決めたのはバラエティクラブ。綺麗なスタートを切りました。やはり予想通り花に立ったのはバラエティクラブ。続いてサイドアリディバ、さらにはホリデイリズム、古豪ノースランディング、その後ろバラエティクラブ先手を取りました。これに続いてブリジットティーチャー、その隣にエイコンアクトレス、間が空いてバナマイルズ、その外にミリタリーアタック、並んで10番エクセレブレーション、スコッチコーラル、それに続きますピンクの帽子トゥルースファンシー、その後ろからはダッパーアルセア、並んで5番キャビアトナシュア。ここまでほぼ平均ペース、展開への影響はなさそうです。前はバラエティクラブ、2番手はブリジットティーチャー、間を挟んでミリタリーアタック、3番手。最終コーナーをカーブして直線コースに入りました。日本と世界後ろですね。追い込みだからな。バラエティクラブ先頭だが、しかしなんか食われるぞ。これエクセレベーションに届かないかな。来たけどエクセレベーションには強い。2着争いが精一杯か。勝ったのはエクセレブレーション、見事な勝利です。ブルーレイ 2着でしたね。4戦連続。さあ、チャーマンズスプリントプライズにブラックキャビア出走です。1番人気128、121がロケットマン。さあロケットマンとの一騎打ちムードかな。ソサイティロックもいるけど、リトルブリッジ、ショー、ジョートンバーまではいかないから、やっぱりロケットマンですね。ロケットマンを倒したいレースです。シャティン競馬場 G1 チェアマンズスプリントプライズ芝 1200m 電撃戦、ブラックキャビアがロケットマンと一騎打ちムードか。こちら香港のシャティン競馬場から国際重賞競争をお伝えします。いよいよ発走です。スタートしました。おっと遅れたのはランフォーブス、さあ先行争い何が行くんでしょうか。エアロベロシティ前に行きそうです。宇治山デビル、それに続いています。さらにはリトルブリッジ、7番ロケットマン、その後ろエアロベロシティ先手を取りました。これに続いてカラリムーブ、その隣にカナディアンドロール、内からはデピティオブリック、並んで2番ウィッシングウィッパー、その外にソサエティロック、オレンジの帽子ジョートンバ、その後ろブラックキャビア、後ろからになりました。日曜王者意地のぶつかり合いだ。エアロベロシティ、先頭前に迫るリトルブリッジ、先頭変わってリトルブリッジ、外からロケットマン、残り200メートルを通過してロケットマン先頭だ。3頭の激しい叩き合い。2番どうだ、内から来た、首を出した。攻撃戦のゴール前、果たしてどっちが勝ったのか。いいですね、大激戦。俺は際どい勝負。ゴールの瞬間もう一度 VTR で確認してみましょう。いやどうなる、なんとか粘ってるような。勝ちました。
ブラックキャビアがロケットマイカを破りましたね。これは嬉しい勝利。福島牝馬ステークス天野フィッツ登場、赤石さん。天野フィッツは1番人気 2.1 倍、チーフズプリマか。なんで安平レースなんだ。チーフズプリマ、ダイジェストいきましょう。福島 G3 福島牝馬ステークス、牝馬限定芝 1800m です。さあ短い直線に入って、さあ先頭岡が天野フィッツ先頭、差を広げにかかります。2番手はチーフズプリマ、とてつもない強さ。天野フィッツ今ゴールイン、段違いの強さです。2着はチーフズプリマ、3着にベルズトゥース。天野フィッツ見事1番人気に応えました。キザレベルアップです。さあフローラステークスです。天野アリエッティ1番人気、天野女子会2番人気、この2頭の一騎打ちムードかな。ただ女子会の方が本誌本命ですね。さあこのレースはオークストライアルとなっております。さあ女子会どうする。先方はこのままでいいか。ダイジェストいきましょう。東京 G2 サンケイスポーツショーフローラステークス、3歳牝馬限定芝 2000m、オークストライアルとなります。4コーナーをカーブして、さあこれからです。エイシンウィール先頭、外から勢いよくウィングカスタ先頭、先頭変わって天野アリエッティ、1馬身から2馬身引き離す。いい残り 200m、 先頭は依然として天野アリエッティ、2番手は天野女子会、後続は大きく離れた天野アリエッティ。アリエッティ圧倒ですね。アリエッティ完勝。2着は天野女子会、3着にウィングカスタ天野アリエッティ、見事トライアルを勝利。本番に向けて夢が広がります。真中騎手、塩川コークタ騎手、そしてマイラーズカップです。天野 iPhone 一番人気グリグリです。リディール、アドマイヤロイヤルもいますけどね。コンプトンソネットあたりもいるが、さあ行きましょう。ダイジェスト、京都なんだな。京都 G2 読売マイラーズカップ、芝 1600m のマイル戦です。さあいよいよ直線の攻防。天野昔は阪神だったからな。突き放しにかかります。大隅スパーク2番手手応えはどうか、うん、天野アイフォン勝てますね。後続はまだ後ろ、2番手はリディル、とてつもない強さ。天野アイフォン圧勝です。段違いの強さです。2着はアドマイヤロイヤル、3着に昇竜ムーン、これが G1 馬だ。天野アイフォン、さあ東小富士ステークスです。凱旋ウィキクラブ馬です。1番人気、だが本誌オンメアグランドシティに
譲ってしまっている感じですね。ダイジェストいきましょう。福島オープン特別アズマン小富士オステークスダート 1700m です。さあ短い直線に入って先頭です。ここからが腕の見せ所、凱旋ウィーキー先頭、リードは2馬身から3馬身、2番手はグレープブランデー、凱旋ウィーキー差を広げる、凱旋ウィーキー1着完勝でしたね。完勝、2着は微妙です。これは桁外れの強さだ、凱旋ウィーキー。さあ3頭ですね、コパノニッキーがついに入ってきた、丸森、そして小玉でしょうか。3頭だけですね。そして柏記念に天野キャンキャン、そして天皇賞春に天野ニコニコ登場です。やりましたね、肩の検温の勝利は嬉しかった。ようやく結果を出しましたからね。さあ天皇賞春の伝統の春の盾連覇、ニコニコ連覇をかけます。一興ムード天野ニコニコ、本田騎手、早く使ってしまわないともったいないな。本田騎手の、本田騎手じゃない、調教師の絆はいませんねって言われちゃってる。いない、いないんだったらお守りと交換しようよ。あ、これ絆仮にやっては使わないんだな。さあガネーショー惨敗だった天野ブログですが、安田記念じゃないような気はするよな。ジャパンカップ勝ってるからな。逆に5月の4週に出てもいいかも。想定内がいる。ロッキンジーステークスか、なんか勝てる前に出したいんだよな。ニコニコここに出るんだ。邪魔しちゃダメですね。じゃあここかな、むしろ。で想定内がイスパーン賞だろうな。想定内まだ一勝もしてないのか。まあラスト落としだしな。がラトノワン、エネループは平安ステークスか。フェイトがナルオ記念、放牧だよな。キャンキャンはいよいよまだ、4勝だけど、チャンピオンズカップ取ってますからね。キャンキャンいけるんじゃないでしょうか。ニコニコが、まあ、今週天皇賞春だからな。でつぼみはなるほどね。ラキスタが G1 に挑みます。
でブルーレイは点、まあ距離は大丈夫だけど、ブルーレイはもう自分の役割を果たしてほしいよな。もうその前に調子が悪い、疲れも溜まってるしな。16の2400だから 2000m だな。あ、これ軽いメンバーだ。プリマカルタいるけど、それ以外だったらそんなに強くないかも。最後はビクトリアマイルですね。まあわかるが、そばにいるねとか、蓮舫がいるからな。まああんまり iPhone が邪魔をしたくはないですね、マイラーとして。なので海外のレースか違うレースに出ます。ちなみにまあ安田記念、あ、じゃない、これビクトリアマイルだからダートはダメだからな。うん、出れるレースはない、海外だな。ここかな、ロッキンジ軽音なんで邪魔しちゃダメ。あ、ロッキンジな、出れる馬がいたらチャンスあるんだったら出てもいいけどな。どんなレース？あ、ダートか、これ。想定内だって出れるもんな。ロッキンジ。さあ、カレンちゃんは東京杯とか言ってますが、東京杯じゃないでしょう。さすがに。ちょっと疲れがまだ溜まっている。ん？ダートバー？いや、ダートも走れる馬か。あ、まあ普通に考えたらここだな。なので iPhone さようなら iPhone っていう感じです。カレンちゃんのために iPhone さようならですね。細めだからな。 iPhone はどこに出すかが難しくなったな。こんなん背負わされるもんな。出せるレースが難しい。あ、でも2000ならなんとかいけるのか。ナロー記念はでも頭数が多いよな。あ、まあ安田記念いきますか。フランケルもいるし戦いましょう。そばにいるねが
ビクトリアマイル。あ、この辺カレンちゃんとの兼ね合いですよね。できるだけ見てみよう。まあ文句ないよな。オルフェーブラコロネーションカップ、インサイト、あ、はいはい、ダートレースか。勝たせたいためか。マガールが5勝してるんだけど、安田、うん、どうなんだろう。あー、想定内いるやろ、ケオいるだろ、ブルーレイいるだろ、ニコニコいると。あとここ、あ、ブログがここに出んのか。ここは出れないしな。ん ?18 の3000。18の3000か。安田記念ぐらいしかないのもわかるよな。じゃあ次のことを考えよう。6月以降だな。まあ、マンハッタンとかか。ピッツァマーメイド、とりあえず一周放牧。蓮舫も出ますけど、蓮舫じゃちょっと無理なんじゃないかな。1億620万、ちょっと調子悪いですね。5週以降にしたい。プソムカップとかもいいと思いますが、マーメイド、うん、プソムカップ行きましょう。ビクトリアマイルは回避です。何これ、ゴルシがダービーですね。メンタル、精神力 D、 賢さ E プラス、やばやすぎ、やばやばですね。ほんとイクメンが、よし、さすが今週オークスは3頭出ますね。でも AKB もここ引くに引けないしな。仮にじゃあ同時期のレースで、あー、こういうレースがあるんだ。米六賞ってどうなんだ。あー、こいつは強い。こいつ出すんだったらこっち出した方がいいや。なんと、まあジェンティルロンなシフトですね。参加はもう無理ですが、あ、そしてアリエッティがここに立ちふさがるが、距離がちょっとな、微妙に短いよね。イエティもいい馬ではあるんですが、まあ、覚醒なんでこれからっていうのもあるからな。アリエティはダメ、ダートはダメなんで、
利って言われちゃってるや。それなら国内のレース出した方がいいかな。女子会、厳しいんじゃないかな。ここはまあ無理でしょう。受賞は取ってるか。ダートはダメか。悩むな。うまい。一応出てもいい。いやでも6月以降でもいいんじゃないの。七夕賞が声優ステークスか。そして児玉でしょうが、まず芝ですね。頑張ろう。わ、見ててない。コパノリッキーですね。さあ、コパノリッキーは楽しみです。じゃあダート行きましょう。名馬列伝。なんかしぶといんですね、コパノリッキーって。そして、丸森芝か。はい、ということで、これで時走設定は終了。時間的どうかな。種付け次回でもいいかなと思ったりするけど、ちょっと次回しましょうということで、ディープスカイ。はい、ということで、
谷付まで行きたかったんですが2時間近くになるんでここまでにしたいと思います。見ていただいてありがとうございました。今回の配信ツイッチでお届けいたしました。ツイッチアカウントフォローぜひお願いいたします。 Please my account follow ツイッチアカウントフォロー Please。 YouTube で、プレミア公開2日後23日21時頃から予定しております。ぜひ YouTube でもこの動画をご覧ください。 YouTube チャンネル登録高評価お願いいたします。 This live archive my YouTube チャンネル2 days after my YouTube チャンネルチャンネルサブスクライブド&グッドボタンプリーズ。そして最後に旧ツイッターである X のアカウントを持っております。アカウントのフォロー、リポスト、いいねお願いします。ツイッター X マイアカウントプリーズフォロー&リポスト&グッドボタンプリーズ。ニコニコですね。はやぶさが一番手と言われている。はい、ということで、ここまでとなります。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画で行こうでした。